真実を見抜く。それが私の役目。逆進、鳥海らを討伐する。まずは味方の救援を急げ。鳥海はついに己の野心を解き放った。丸い床ほど当たるものだ。おい、我が治癒で葬ってくれるわ。こちらに取り込むぞ。ダメ！鳥海の本体がこの戦場に接近中！鳥海が来るのか。その前にこっちの状況を何とかしないとな。もう
と思うなよ。覚悟することね。お、結構やな。さあ、来やがれ。お前なんざひとひねりだ。自由で葬ってくれるわ。へえ、職の残党風情が偉そうに。仕方ない。みんな覚悟を決めて義と戦うぞ。助かりました。しかし、生涯は何を考えてるのか。へい、どうするな。当てては敵の思うつもだ。私にやられたいの？今なら反乱の罪は問わない。俺たちと来るんだ。本当ですか。俺は義の将、やはり反乱などできません。伝令、商会の本体まもなく到着します。商会の本体が来るみたいね。それまでに打てる手を実行しないと。敵将打ち取った。元気、お前強いよな。ばかりだな。生涯に真実味方する将はいないのか。よし、やるべきことは一通り済んだな。あとは乱の首謀者を撃つだけだ。多少到着が遅れたか。
それより戦況はどうなっている？しばしょ、それなりに手は打ったか。だが私がこのままで済ますと思うか。鳥海殿の軍が到着したな。よし、進軍開始。連動して敵を攻めるぞ。一息に仕留めて。敵将討ち取った。この俺が相手だ。かい、一人でのこのこ現れるとは後悔しても遅いぞ。覚悟せよ、食の最高のためお前たちを討つ。私たちは覚悟することね。食が最高できない。あなたが召喚に挑んでいる。覚悟することね。私が消してやる。まだだ、食最高の道、ここでついえさせはしない。戦は知略でするものぞ。おい知るがよい。しておいてやる。首を洗って待っている。この騒乱は静まったか。だがまだ奴との戦いは続くな。